この80歳の老人は、ちょうど目を覚ましたところだった。彼は、自分が海水に溺れかけていることに気づいた。彼は急いで甲板に出て確認した。一つのコンテナがヨットに衝突していた。老人は鉄の棒を取り出し、こじ開けようとした。しかし、棒は曲がり、コンテナは全く動かなかった。老人は船室に戻り、船の錨を取り出した。彼はコンテナの上に飛び乗り、ロープの片方を結んだ。そして錨を海に投げ入れた。その後、ヨットに戻り、反対方向へ操縦した。両側から力がかかり、コンテナはヨットから離れた。しかし、危険はまだ終わっていなかった。ヨットには大きな穴が開いており、すぐに修理が必要だった。老人は接着剤を取り出し、樹脂に垂らした。それをよく混ぜ、穴の周囲に塗った。そしてガーゼを貼り付けた。最後に船内の水を排出した。老人は無線機を取り出し、救助信号を送った。だが、返事が来る前に信号は途切れた。彼はマストに登り、アンテナを修理しようとした。その時、前方で黒い雲が集まり始めていた。激しい嵐が近づいていた。老人は急いでマストから降りた。船室に入り、扉と窓を閉めた。散らばった瓶や容器を片付けた。そして淡水を1桶1杯に用意した。やがて嵐が襲ってきた。波は絶え間なくヨットを打った。外の波は、ヨットを飲み込もうとしているようだった。彼はいつ海に沈んでもおかしくなかった。老人は黙って待つことを選ばなかった。彼はレインコートを着て、安全ロープを結んだ。門を開け、外へ出た。船体を安定させようとしたその時、大きな波が襲い、ヨットは完全に転覆した。老人はヨットから投げ出された。彼は必死にヨットへ泳いだ。幸いにも、ヨットは再び元に戻った。老人は素早く門を閉め、船室に逃げ込んだ。その時、彼は完全に力尽きていた。修理した穴は再び破れた。海水が止まらず流れ込んできた。老人は修理しようと立ち上がった。だが、頭を柱に強くぶつけた。老人が再び目を覚ました時、海水はまだ流れ込み続けていた。彼はすぐに救命ボートを取り出し、門を開けた。外は依然として暴風雨だった。老人はロープの片方をヨットに結んだ。そして救命ボートを力いっぱい海に投げた。救命ボートは一瞬で膨らんだ。老人は素早く救命ボートに飛び乗った。彼はテントを立て、ジッパーを閉めた。どれほど時間が経ったのかわからない。外は静かになっていた。その時、彼の豪華なヨットは、すでに半分以上沈んでいた。